どうもマジシャンのしゅんです。今日はあの物置が来ます。さあそれではですね、やっと来ます。もう、かれこれ半年ぐらい経っておりますけども、やっと、来ることになりました。さあ実はですね、こちらの物置お願いします。松本物置さんでございます。あの三角屋根のちょっとこじゃれたあの松本物置が我が家に来ます。はい、というわけでですね、今日はその一部始終を少しずつお届けしたいと思います。とはいえですね、我が家の姫はまだお年齢中でございます。現在の時刻8時50分となりますね。さあ9時から業者さんが来ますけども起きるでしょうか。誰が作ったの？ヨちゃん、できてきてるよ。できてきてるの？そうだよ。あれ。どうも、しゅんです。どうも、ななみです。今日は、あの物置が来ました。イエーイ。はい、というわけでね、今日は、実は松本物置が我が家にやってきました。よかったね。はい、じゃあね、完成したということですので、見に行きたいと思います。イエーイ。さあになってるかな。行こう。よし、行くぞ。どうなっているかな。うわお、わお。膝は。はい、というわけで松本物置をやってきましょう。イエーイ。これは一番大きいサイズでございます。さあ。決めましょうか。いいですか。おお、大きいですね。いいですよ。どうぞ中にお入りください。できたてほやほや。できたてほやほや。気持ちいい。もうここに住めちゃうよ。すごいね。ここ住むと、うん、ここに置けるから。すごい。さあここにね、いろんなものをね置いていきますよ。これでなみちゃん道具が置けます。いっぱい道具がありますからね。道具が置けますよ。なみちゃんかくれんぼできるじゃん。これ中入ってごらん、ここに。ちっちゃ
すげえ。じゃあ、ななみちゃんが、ななみちゃんが、はい、今回はですね、ペンマの一番大きいサイズで、2622かな。はい、というわけで、松本物置がね、うちにね、やってきました。この後、リビングにある、道具までですね、すべてお腹にぶち込みます。これで広くなるよ、ね、よかった。ちなみにですね、非常にこだわりがありまして、次は3人で、一応ね、雨問いもちゃんとついております。あと換気の方もついております。はい、反対側からですね、結構風が来るので、まあ、こっちの方がいいんじゃないかなと思います。サイドもね、こちらの方は20センチ空いております。これ結構ね、後ろが、はい、後ろに回りまして、ちょっとまだね、暴走シートしてるんですけども、ここね、通常ね、10センチぐらい開けるんですけども、5センチでもね、問題ないということでしたので5センチにしました。横のこの、砂利のところもね、20センチの予定だったんですけども、まあ、結構ギリギリまでしていただきまして、この後、防風シートの方をね、ぐちゃっとしてますので、ね、こちらを敷いていきたいと思います。さあ、今回は松本物置さんにね、1日で作っていただきました。9時から始まって、大体16時前には、作業が終わっております。まあ、結構ね、朝天候もちょっと良くなかったんですけど、途中から晴れて、ね、良かったなと思いました。作業の方もね、順調に済んだので、まあ、良かったなと思います。はい、最後までいろいろとね、相談に乗っていただきましてありがとうございました。というわけでレビュー動画でした。なみちゃんでした。レビュー動画でした。というわけでまたね、バイバーイ。ぜひ参考にしてください。覚えたの？覚えてんの？今ほらパパがさ、一生懸命また綺麗に芝を敷いてるからさ、それをちゃんとママが記録しとこうと思ってさ。何も手伝ってくれよ。やらしいよ。怒ったらしい。怒ってるの？かくれんぼ。かくれんぼ始まった。5、6、7、8、9、10。もういいかい。もういいよ。はい。次のななみちゃん隠れるね。ここの中だけのかくれんぼは結構無理だろ。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。はい、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。はい、もういいかい。あー、いいよ。どこかな、ここかな、ここかな、ここかな、あれ、どこかな、あれ、どこかな。よもういいよ。もういいよ。もういい。もういい。もういいよ。ダメじゃん。ダメじゃん。じゃあ次違うところで隠れましょう。ここじゃなくて。チャンネル登録お願いします。グッドボタンを押してね。